かけてる。これ抱っこだ、抱っこ抱っこ。怖いから抱っこでいってる。トイレ怖いの？テミヤン。テミヤン。怖すぎてうんこしてる、うんこ漏れちゃってる。怖かったんや。コブタンの倍ぐらいありますよ、これ。すげえ、これどうすんの？かっちゃん、匂いを嗅ぎつけて。匂いを感じる。コブタン。ペプちゃんもう爆睡。